突然ですが、番組のスタートはこれ！教えて！ももクロ先生！こんな質問が届いています。はい。ラジオネーム、こんちゃんさんからいただきました。こんちゃん。ももクロの皆さん、こんばんは。こんばんは。間違い電話がかかってきた時は、どんな返事を返したらいいのでしょうか？間違えました、すみませんと言われると、僕はいつも、はいはい、どういたしまして、と答えるのですが、いまいち違うような気がします。また、皆さんは間違い電話がかかってきたり、逆に間違えて電話してしまったことありますか？教えてください。ということです。いや、わかるこれ。間違えてかけたことある？はっきり、ないわ。かけたことはないわ。ないよね。うん。間違い電話がかかってくる人はもう、そうそうないよね。いや、でも、ある？ある。なくはない。あ、そう。でも確かに、あの、全然、あれだけど、なんか、あ、私だったらいつも、うん、あ、間違えました、すいません、だったら、はいはい、ありがとうございますって言っちゃうの。でも、ありがとうじゃなくない？そうだね。そう、これはもう、でも、どういたしまして、でもさ。そう、あは。あ、なんか、わかりましたみたいな感じじゃない？わかりました。でもさ、間違えました、すいません、っつったら、なんて言えばいいんだろうね。普通だったのは、はい、じゃあ、はーい、はい、って感じ。はい、失礼します、はい、みたいな。すんごい怒られたら怖いね。逆に？うん、なんか。間違えた。自分がさ、間違えてかけちゃってさ、ああ、どうとやめろよ、みたいな。なんか。おい、おい。今すぐその番号消せよ、って。保存すんなよ、絶対、みたいなことやられたら怖い。すごい怒られたら。確かに。ほんと間違えただけなんですいません、みたいな感じになっちゃうよね。確かに。まあ、気をつけましょう。気をつけましょうか。間違いではね。気をつけましょう。そうだね。はい。うん。ロッテ、週末ヒロインタイム。桃色クローバー Z！ ももクロクラブ。日本放送をキーステーションに全国ネット。桃色クローバー Z！ ももクロクラブ。ももクロクラブにようこそ。私たち今いるアイドル、週末ヒロイン、桃色クローバー Z！ それでは今夜のメンバーの全力自己紹介です。どうぞ。やる？今週もどうする？先週やったから。どうする？まあ一応やったか。やる？やる？早送りバージョン。あ、オッケーオッケーオッケー。皆さんよろしくお願いします。せーの、ちっちゃいけど元気。ありがとう。ちょっぴらバカのモンゴです。最後のみんな一緒に。ありがとう。モンゴのちょっぴらバカの先生の教授にありがとう。モンゴ19歳です。よろしくお願いします。イエイ。はい、修理の英語作文。イェイ。皆さん一緒に飛び出してください。せーの。修理しかないね。修理おかえりね。修理リズムだって。修理うーん、レッツももくろちゃん。できました、甘いものみんなの妹修理ごとたまに修理19歳です。という今週も、このナインティーンコンビで、はい。お送りしていきたいと思います。うん、さて、今回もこの番組のために用意された秘密の館からお届けしていきますが、はい。この番組、ももくろクラブは会員制です。え、そうなの？会員じゃなくても聞けますが、うん、実は、会員制です。なんだ。さて、お主会員じゃないな。まだ呼ばれてないの。いや、読まれてないんだ。まだ読まれてないの。いっぱい送ってるのに、まだ読まれてないの。まあ、この番組、メールを紹介した方にだけ、メンバーになれちゃう。そうなんだよね。会員証をお届けしてるんで。はい。ということで、今夜もたくさんメールが届いています。ありがとうございます。では、メール紹介3つの掟、せーの。言えない、できない、思いつかない、スリーナイリアクション禁止。メールボックスオープン。これ。キャッチしたね。これ。すごいね。何？僕の脳内マイナス？どういうことだろう。僕の脳内マイナス桃花イコールゼロ。どういうことだろう。計算してみよう。僕の脳内から桃花を引くと、ゼロになるってこと？ああ桃花しかないってことだ。ああ、いいことだ。おお、いいことだ。いいね、いいね。うんうん、はい、ももクロ様、こんばんは。こんばんは。いきなりですが、最近人が見てなくてよかったって経験ありますか？僕は水たまりを避けたら、もう一個の水たまりにインしてしまったことです。え、これあるよね。これはよくあるね。まあ、定番は転ぶところだよね。うんうん、結構、シチュエーション的にあるよね、転ぶ。あるよね。ある。いやー、なかったことにするよね、あれはね。あと私はあれ、うん、雨の日とかで傘持ってるじゃん。はいはい、はい。もう傘使わなくて持ってたら、うんうん、階段の上から、スルッと手から落ちて、ダダダダダダって一番下まで行っちゃった時。はいはいはい、はい。あれどうする？あれ人見てなくてよかったって思うよね。思うし、うん、あの、慌ててさ、ダダダって自分もさ、同じぐらいにさ、急いで降りない、絶対。うん、ああ、そうそうそう。もう、平然降りてくるわけがないわ。わかるわかる。あの傘の速さ、絶対無理だから、もうゆっくり。ゆっくり降りて、
優雅に披露。優雅に披露。あるね。あるね。あとあれじゃない？スカートさ、うん、なんか地下鉄のところとかすごくない？風。全開になった時さ、意外と見てなくない？意外と見て。意外と見てないんだよね、うん、その時ね。あるね。あるよね。うん、あとなんだろう、ね。なんだろう。電車とかでな、うん、なんかないかな。あ、友達とメールとかしてると、うん、なんか面白い内容が送られてきたりとか。ちょっと笑っちゃった時。ちょっと笑っちゃった時。人見れなくてよかったって思うよ。でも絶対見られてるよ、あれ多分、うん。そうなんだ、ね。だって見たことあるもん、うん、笑ってる人。見たことある。あるよね。あるあるある。で、なんか自分も釣られて笑っちゃうもん、それって見てると。あるね。よくあるね。この人が見てなくてよかったし。そうね、じゃあ今後探していきましょう、もっと。探そうね。うん、これ面白い。面白いね。じゃあ続いてのメールボックスオープン、はい、ででででん。はい。はい。ラジオネーム、すみれぱみぱみさんからいただきました。ほうほうほう、え、ラジオネームすみれぱみぱみ。もう3まで言えてないから。すみれぱみぱみさんからいただきました。はい、からすみれぱみゅぱみゅって言うと言いやすいんだよ。知ってた？すみれぱみゅぱみゅ。ほんと言えた。ドラえもんみたいに言うと言いやすいんだって。なんだこれ。はい、こんばんは。あ、面白い。こんばんは。メンバーが思う2014年上半期の流行語は何ですか、うん、とのことです。なるほど。流行語ね。メンバーが思う。ちょっと別に世間的じゃなくていいってことでしょ？世間的じゃなくていいってこと。そうね、アリエスだったら要するにだと思う。え、めっちゃ言ってるよ。要するにって。なんかめっちゃ言ってるよ、要するに。すごいなんかさ、数学的っていうかなんか嫌だね。言ってるよ、要するに。要するに。言ってる人ってなんか仲良くなりたくないよね。要するにってよく言う人。やだ、気をつけよう。要するにってよく言う人になりたくないからやめよう。いや、今、現時点で要するにってよく言う人。マジで？アリアスもがイコール要するにってよく言う人。やだ。アリアスさん要するにだね。マジか。なんだろうね。しおりんなんだろうね。私の口でく気持ち悪い。なんか私のことしおりんって呼ばないね。ね、そうだね。でもしおりっていいもんね。今びっくりしちゃった。ごめんごめん。しおり、なんだろう。私なんだろう。へぇ。口癖。言ったことないの。私は最近自分の中で流行ってると思うのは、うん、マジっすか。そうだね。さっきも言ってたけど、マジで聞いたことないんだよね。多分自分で流行らせようとしてるのが何なのか分かんないけど。言い方が好きなの。マジっすかっていう。なるほどね。自分的になんか言ってるつもりでいるんだけど言ってなかったが。へぇ、マモカもほら使ってみなよ。ん、まあ、要するにさマジっすか。いやー、口癖って面白いね。いや、でも、ももクロで、まあ、流行語じゃないけど、うん、流行的なことはあるよね。上半期。全体を通して。あるよ。せーの。アーリン骨折。アーリン上半期動いてませんから。動いてませんからね。うん、4人ばっかでしたからね。そうそうそう。年越して、まず、日々入って。はい。まあ、しばらくアーリン六本で活動されて、うん。そうね。治ったと思ったら、うん、今度ポキッと行かれて。ね、美術さんもあんなに、たくさんのロボットを作ることになると思ってないよね。あんなロボット制作すると思ってなかったよね。思ってないよね、多分ね。自動販売機とかもあったからね。画期的なロボットなんだよね。そうなんだよね。自動販売機とか DVD 宣伝機関になると、ここに、うちらの DVD の、ね、あったね。あれが流れるから。あれすごかったね。よかったです。下半期頑張っていただきましょう。はい、頑張ってほしいですね。ということで、はい、今日メールを紹介した人には私たちが手書きで名前を書いてナンバリングした、ももクロクラブのメンバーズカードをお送りしますので、楽しみに待っていてください。はい、さて、番組ではラジオの前のあなたからの参加を待っています。私たちにやってほしいこと、質問&疑問、悩みの相談、どんなことでも構いません。スリナーよりアクション禁止で全力紹介しちゃいます。住所と本名を忘れずに書いてくださいね。メールのアドレスは、ももくろアットマーク、オルネットニッポンドットコム。全部小文字で、MOMOCLO アットマーク、オルネットニッポンドットコム。たくさんのメールを待ってまーす。それでは、ここで一曲聴いていただきましょう。はい。ですね、6月4日にリリースした、配信限定シングル、猛烈宇宙交響曲第7楽章無限の愛、エンペラースタイルが、6月18日の0時から、世界約120カ国で配信がスタートしています。すごい、すごい。120カ国ですか。すごいですよ。おう、ほぼ世界中で聴けるってことですね。いや、なんとね、この曲、はい、前回はマーティ・フリートマンさんに参加していただいたんですが、ね、はいはい、今回はギター界の早弾きレジェンド、イングウェイ・マルムスティーンさんが参加してくれています。え？ちょっと、どのくらいの速さなのそれって。いや、それはもうさ、早弾きでしょ、うん、ピロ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 ぐらいでしょ。ちょっと分かりやすい。じゃあ、イントロでやるね。あ、早い。ドゥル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 でしょ。ちょっとよ、なんか分かりづらい、分かりづらい。もうちょっとなんか。結構忠実に再現してると思う。じゃあもうそんな言うなら、アリアさんお願いします。はい、はい。
早弾きだからね。早いんだよ。はい、すごい早いでしょ。で、イントロね。うん。ちょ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 待って、つかえてるつかえてる、いろいろつかえてる。難しいわ、これ。ほら。もう。ね、人にやらせる前に。ごめん。ね、自分でやるって。あの、その前に、早くかけろって。そうだよね。本物聞きたい話。あるんでしょ、どうせ。あるんですよ、実はあるみたいなね。実はあるんですよ。とっととかけてください。そうですね。それでは早速聞いていただきましょう。桃色クローバー Z フィーチャリング、イングウェイ・マルムスティーンで、猛烈宇宙交響曲第7楽章、無限の愛、エンペラースタイル。桃色クローバー Z! 桃黒クラブ、今夜はこの二人でお送りしています。桃黒のちょっぴりおバカな小さな巨人、有安桃子です。泣き虫の甘いものみんなの妹、玉井しおりです。私たちは移動して別の部屋の前に来てます。裏げちゃった、裏げちゃったね。はい大丈夫かな大人の部屋って書いてあるんですけど、あ、まあ、はい、詳しいことはね、部屋に入ってからということで、はい、いつもの自分で扉を開けます。はい。せーの、ウーブロンがポルト。よかった、開いたわ。開いたね。よかった、ちょっと危なかった今日。うん。では説明します。ここ、大人の部屋では、大人としての振る舞いを勉強するために用意された部屋です。うん。いや、リアさん、あなた残念ながらね、うん、来年の今頃は、20歳になっています。立派な大人です。待って、あなたもでしょ？ほぼ一緒なんだから、うちら、歳取る。なんていうの、サイクル。ですよね。うん、まあ、そこで19歳のうちにこの部屋で大人への準備をしようじゃないですか。はい。ね、はい。というわけです、うん。今からこんなシーンに出くわしたらという問題が出されます。なるほど。そこで大人ならこうやって対処すべきでしょうって思うことをそれぞれ発表して、はい。大人のスタッフにどちらか大人かをジャッジしてもらおうというわけです。なるほど。大事ですね。大事だね。そして最終的に大人度が低かったと判断された人には、うん、お子ちゃまナインティーンとして、今日からの一週間、うん、歩くたびにピコピコになって光るアンパンマンのサンダルで過ごしてもらいます。この梅雨の時期辛い。何が辛いって梅雨の時期だから。アンパンマンよりも梅雨の時期だから。今年長引くから。うわぁ、マジか。うん。なるほど。ね。まあいいじゃないですか。そうね。大人。まあ、大人っぽいこと言えば別にね。そうそうそう、いつも通りに答えたらいいんだ、うん、大丈夫。オッケーオッケーオッケー。オッケー。うん、余裕余裕。では早速行ってみましょうか、うん。はい。最初の問題です。はい。仕事場について、一人でエレベーターに乗ったところ、顔は何度か見たことのある偉い感じの方と一緒になってしまいました。うん、そのエレベーターには他の人は乗っていません。しかも行き先は25階で同じ。さて、大人ならどうやってその空間を埋める？25階って結構上だよね。結構乗るよね。5階だよね。5階でも結構厳しいな。うん、8階ぐらいにしてほしかったよね、うん、せめてね。25階。しかもまたこの偉い感じっていうのがね、そうあれだよね。でも顔だけでしょ。名前はあんま分かんないってことでしょ。顔だけ何度か見たことある。だから何とかさんとも言えないよってことでしょ。うん、私はね、あの、なんか当たり障りのない感じの、に褒める。おぉ、いきなり。うん。同じぐらいになって。そのバッグ、だから何度か見たことあるわけでしょ、うん、だから、あ、そのバッグ前も使ってましたよねみたいな、うん。いや、これ昨日買ったんだけどって言われて。って言われ、あ、そうでしたっけ、え、でもなんか、前持ってたバッグも、すごいかっこいいなと思ってて、みたいな。適当に頑張る。なるほど。確かに。玉井さんは？私？うん。私はね、とりあえず、お疲れ様ですって。で、お疲れ様です。向こうがなんかちょっと話しかけてくるかな、ね、みたいな感じを誘うのみたいな。なるほどね。ダメだったら、まあ、これがお昼時としましょう。うん。あ、お昼何食べられたんですかつって。なるほどね。まあ、うん。まあまあまあ。それで、何々定食したら、マジっすか、そこ行ったんでしょ私もつって。ああ、もうなるほどね。偶然ですね。うんうんうん。っていう、嘘を繰り広げる。あ、なるほどね。うまいわ。お、どっちなんでしょうかね。これはどちらが大人の方かっていうのをね、ジャッジしてもらいたいと思います。はい。それでは、大人はどっち？アリアスモモカ。やったー、来た来た。なんでよ、だってさ。来た来た。だってさ、うん、そんなさ、うん、ほら、話しかけられたくない偉い人だっているわけじゃない。なんでこれ。でもさ、見てごらん、高木。うちの高木。どんな人にでも話しかけてんじゃん。確かに。あれがいい例だよ。あれはいいのかな？あれは多分いいことなんじゃない？きっと。そうなのか。わかんないけど。まあ、悪い気はしないじゃん、多分。なるほど。じゃあ悔しい。次の問題。じゃん。はい。
大切な仕事先の社長さんと挨拶をした時のこと、うん、その社長さん何をどう間違ったのか自分のことを桃田かな子だと思い込んで話をしています。はいはい。さてどうやって対応するのが大人の対応。はぁ、あ、はぁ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 、あ、桃田かな子だと思われてるでしょ。関係ない人だったらね別にね。大事な仕事。いやでもこれはもう決まってるし、うん、私も本当、うん、じゃあリアさんどうぞ。あ本当、うん、いや私はもうそのなんていうの話を全部聞き終わってから、いやあの私モモタじゃなくてこっちがモモタで私アリアさんですよっていうわ。聞き終わってから話してる途中に、うん、言うタイミングが見つけられずに終わってた分。なるほど、うん、大体そんな感じいつも私は、うん、間違えた瞬間に言う。あだってなるほどね。一通り聞いてからだとさ社長さん恥ずかしいじゃん。そうだよね。今までの今までのののとなっちゃう。そうだよね、うん、まあ、別にさ指摘してさ怒られることないじゃん、まあ、私は桃田じゃないから、うん、うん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 、だから先に言う。なるほどね。こちらが桃田なんですけれどもみたいな当たり障りない感じで。なるほどね。じゃない。これどっちなんだろう。結構難しいよねこれ。これ両方なりすますっていう手もあるよね。あもう完全に桃田ですけどみたいなね。でもこれから付き合っていく人で、ね、桃田ちょっと覚えられちゃうとかいろいろ大変だもんね、うん、いやーこれどっちなんだろう全然わかんないな、ね、ということで先に言うか、はい、後に言うかどちらの方が大人か、うん、ジャッジしてもらいます。はい、大人はどっち。玉井しおり。玉井しおり。マジか。やったー。ほらどうよ先に言った方がいいんだこういうの。やっぱ社長に恥ずかしい思いをさせないのは先に言った方がいいんじゃないかという。なるほどね。意見が大人の。そうなんだ。今1対1ですよ。あこれはバラエティ的にはバッチリですね。うん、ということで次の問題です。はい。とってもお世話になっている先輩に誘われて、うん、夜ご飯を食べに行くことになりました、うん、ちょっと変わった面白いお店があると言われてついていくと、うん、なんとそこはパクチー料理の専門店。うわ。あなたはパクチーが大の苦手です。さてこの状況をどうやって対応するのが大人。大の苦手か。きつ。どうなんだろう。もうパクチー専門店だからパクチーしかないわけだよ。パクチー以外頼むっていうのはできないわけだよ。いやーこれは言っていい、私は無理だわもう。うん、あの、ね、頑張って付き合いだと思って多分食べれないと思う。でもそっちの方がさだったら言えようと思わない多分、ま、なんか言ってからさ苦手なんですみたいになった方が絶対気まずいからもう言っちゃう。食べる前にもうついてからお店について予約してくれてたらどうする。いやいやほらもういやもうそれでも言う。もういやちょっと私苦手なんですよって。だって別にだって仲良くなればいいわけでしょ、うん、だからいや私は我慢ダメだわ無理して食べられない。そうだね、言っちゃうわ。言っちゃう。うんかな。ね、いやうん無理だな。私は苦手なものでも食べられなくはないんだと思う。ああなるほどね。私はなんとか切り抜ける。食べる。いけそうだね。うんすんごい耳とか真っ赤にしながらでも、うん、なんか突き通すそうだよね。突き通す。すんごい。うわ、それ見たいわ。なんか、モニタリングみたいな、すごい見たいわ。めっちゃ、すごいいろんなところが汗とか、なんか、何としてでも、もう乗り切りそうだよね。何としてでも乗り切るな。それでは、どちらの方が大人かをジャッジしてもらいましょう。大人はどっち？アリアスモモか。マジか。嘘だよ。ちょっと待って。絶対しおりかと思った、これは。ちょっと待ってよ。頑張った。こっちの目にもなってよ。頑張ってパクチー食べたの。理由は、上司とはいえね、その、やっぱ、パクチーが嫌いなんですっていう、本音を言うことによって、まあ、距離が縮まるんじゃないかっていう。じゃあさ、これがさ、うん、もし1対1じゃなかったとしよう。ほら、一人だとは限らないよ、先輩ほら。なるほど。もうパクチー好きが4人くらい集まっちゃって。あ、パクチー大好きな4人の先輩と私ってこと？それでも私は変わらず言うよ。マジか、うん。言えないな、パクチー。それか、一人ぐらいいるとそんなにパクチー好きじゃないんだよね、みたいな。っていう人捕まえて、味方にする。確かに、わざわざ専門店じゃなくてもいいもんね。うん、聞いたことないもん、そんな。うん。まあ、まあ、
本当に嫌いだったら多分言うな。ね、確かに。ね、うん。ということで、まあ難しい。これさ、よくあるシチュエーションじゃないから難しいよね。そうだね。まあじゃあ、今、100円のね、サンダル履いてると思いますけど、負けたんで。あ、やめます。アンパンマンの。光るから。サイズあるかな？光るからさ、ピコピコサンダルでね。まあ、この梅雨の時期の一週間、過ごしてもらいます。足冷えちゃう。お願いします。はい。以上、大人の部屋でした。桃色クローバー、レーン、桃黒クラブ。お送りしてきました、桃黒クラブ、そろそろクローズのお時間です。いや、早かったですね、今日。早かったね。うん、私は個人的にね、玉江のパクチーを一緒に食べてるところが見たい。仕方ない。すごいペラペラ喋る。すごい喋りそうだもん。なんか、あんま食べたくないな。すごい。あ、こんなね、みたいな。そう。ね。いやパクチーね。まだ大人になるには時間がありますから、あと少しね。そうね。まあ、同じサイクルだからさ。もう私同い年期間長すぎじゃん。長い、ね、本当に長いね。3ヶ月後にはすぐ同い年だもん ね。じゃあこれからもよろしくお願いします。ナインティーンコンビ、そうですね。さてももクロクラブではメンバーを募集しています。メンバーになりたいというあなたは私たちへの質問、悩みの相談、こんなことをしてくれというお願い、どんなことでも構いません。メールで番組に参加してください。番組でメールを紹介した方には私たちが手書きで番号や名前を書いたメンバーズライセンスをプレゼントします。住所と本名を忘れずに書いてくださいね。メールのアドレスはももくろアットマークオールナイトニッポンドットコム、全部小文字で MOMOCLO アットマークオールナイトニッポンドットコム。それじゃあ来週もこの時間に、ラジオも全力ももくろクラブでね。バイバーイ。突然ですが6月26日木曜日深夜1時からももくろがメンバー全員でオールナイトニッポンを生放送でやっちゃいます。絶対聞いてね。よりの愛を作文。イイ、皆さん一緒に飛び出してくださいませ。せーの、しゅるしゅる、力でね、しゅるお、おかえりね、しゅるに、リズムよって、しゅるん、うん、レッツももくろちゃん。泣きました甘いものみんなの妹ショリングと玉井ショリ19歳です。と、うん、いう今週もこのナインティーンコンビで、はい、お送りしていきたいと思います。さて、今回もこの番組のために用意された秘密の館からお届けしていきますが、はい、この番組ももくろクラブは会員制です。え、そうなの？会員じゃなくても聞けますが、うん、実は。会員制です。なんだ。さて、お主会員じゃないな。まだ、まだ呼ばれてないの。いや、読まれてないんだ。まだ読まれてないの。いっぱい送ってるのに、まだ読まれてないの。まあ、この番組、メールを紹介した方にだけ、メンバーになれちゃう。そうなんだよね。会員証をお届けしてるんで。はい。ということで、今夜もたくさんメールが届いています。ありがとうございます。では、メール紹介3つの掟、せーの。言えない、できない、思いつかない、スリーナイリアクション禁止。メールボックスオープン。これキャッチしたね。もうこれすごいね。何？僕の脳内マイナス？どういうことだろう。僕の脳内マイナスももかイコールゼロ。どういうことだろう。計算してみよう。僕の脳内からももかを引くとゼロになるってこと？ああ。ももかしかないってことだ。おぉ、いいことだ。おぉ、いいことだ。いいね、いいね。うんうん、はい、ももクロ様、こんばんは。こんばんは。いきなりですが、最近人が見てなくてよかったって経験ありますか？僕は水たまりを避けたら、もう一個の水たまりにインしてしまったことです。え、これあるよね。これはよくあるね。まあ、定番は転ぶところだよね。うんうん、結構、シチュエーション的にあるよね、転ぶ。あるよね。ある。いやー、なかったことにするよね、あれはね。あと私はあれ、うん、雨の日とかで傘持ってるじゃん。はいはい、はい。もう傘使わなくて持ってたら、うんうん、階段の上から、スルッと手から落ちて、ダダダダダダって一番下まで行っちゃった時。はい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 、あれどうする？あれ人見てなくてよかったって思うよね。思うし、うん、慌ててさ、ダダダって自分もさ、同じぐらいにさ、急いで降りない、絶対。うん、ああ、そうそうそう。もう、だって平然降りてくるわけがないわ。わかるわかる。あの傘の速さ絶対無理だから、もうゆっくり。ゆっくり降りて、優雅に披露。優雅に披露。あるね。あるね。あとあれじゃない？スカートさ、うん、なんか地下鉄のところとかすごくない？風。全開になった時さ、意外と見てなくない？意外と見て。意外と見てないんだよね、うん、その時ね。あるね。あるよね。うん、あとなんだろう、ね。なんだろう。電車とかでな、うん、なんかないかな。あ、友達とメールとかしてると、うん、なんか面白い内容が送られてきたりとか。ちょっと笑っちゃった時。ちょっと笑っちゃった時。人見れなくてよかったって思う。突然ですが、番組のスタートはこれ！教えて！ももクロ先生！
こんな質問が届いています。はい。ラジオネーム、こんちゃんさんからいただきました。こんちゃん。ももクロの皆さん、こんばんは。こんばんは。間違い電話がかかってきたときは、どんな返事を返したらいいのでしょうか。間違えました、すみませんと言われると、僕はいつも、はいはい、どういたしまして、と答えるのですが、いまいち違うような気がします。また、皆さんは間違い電話がかかってきたり、逆に間違えて電話してしまったことありますか、うん、教えてください。ということです。いや、わかるこれ。間違えてかけたことある？はっきりないわ。かけたことはないわ。ないよね。うん。間違えて電話かかってくる人はもう、そうそうないよね。いや、でも、ある？ある。なくはない。あ、そう。でも確かに、あの、全然、あれだけど、なんか、あ、私だったらいつも、うん、あ、間違えました、すいません、って言ったら、はいはい、ありがとうございます、って言っちゃうの。でも、ありがとうじゃなくない？そうだね。そう、これはもう、でも、どういたしまして、でもさ。そう、あは。あ、なんか、わかりましたみたいな感じじゃない？わかりました。でもさ、間違えました、すいません、って言ったら、なんて言えばいいんだろう、ね、普通だったら、はい、じゃあ、はい、はい、はい、失礼します、はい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 、みたいな、ね。すんごい怒られたら怖いね。逆に？うん、なんか。間違えた。自分がさ、間違えてかけちゃってさ、どうとやめろよ、みたいな。なんか。おい、おい。今すぐその番号消せよ、って。保存すんなよ、絶対、みたいなことやれたら怖い。すごい怒られたら。確かに。ほんと間違えただけなんですいません、みたいな感じになっちゃうよね。確かに。まあ、気をつけましょうか。気をつけましょうか。間違いではね。気をつけましょう。はい。うん。ロッテ、週末ヒロインタイム。桃色クローバー Z！ ももクロクラブ！日本放送をキーステーションに全国ネット、桃色クローバー Z！ ももクロクラブ！ももクロクラブにようこそ。私たち今いるアイドル、週末ヒロイン、桃色クローバー Z！ それでは今夜のメンバーの全力自己紹介です。どうぞ。やる？今週もどうする？先週やったから。どうする？まあ一応やったか。早送りバージョン。あ、オッケーオッケーオッケー。皆さん、よろしくお願いします。せーの、ちっちゃいけど元気、ありがとう。ちょっぴりおバカのももかです。最後にみんな一緒に、ありがとう。もぐのちょっぴりおバカの先生の教師にありがとう。もぐ19歳です。よろしくお願いします。イエイ。はい。絶対見られてるよ、あれ多分。うん、そうなんだ、ね。だって見たことあるもん、笑ってる人。見たことある。あるよね。あるあるある。で、なんか自分も釣られて笑っちゃうもん、そういう人見てると。あるね。よくあるね。この人が見てなくてよかったし。そうね。じゃあ今後探していきましょう、もう。探そうね。うん、これ面白い。面白いね。じゃあ続いてのメールボックスオープン。でででででん。はい。はい。ラジオネーム、すみれぱみぱみさんからいただきました。ほうほうほう。え、ラジオネーム、すみれぱみぱみ。もう3まで言えてないから。すみれぱみぱみさんからいただきました。はい、から。すみれぱみゅぱみゅって言うと言いやすいんだよ。知ってた？すみれぱみゅぱみゅ。ほんと言えた。ドラえもんみたいに言うと言いやすいんだって。なんだこれ。はい、こんばんは。あ、面白い。こんばんは。メンバーが思う2014年上半期の流行語は何ですか、うん、とのことです。なるほど。流行語、ね、メンバーが思う。だから別に世間的じゃなくていいってことでしょ？世間的じゃなくていいってこと。アリアスだったら要するにだと思う。え、めっちゃ言ってるよ。要するにって。なんかめっちゃ言ってるよ、要するに。すごいなんかさ、数学的っていうか、なんか嫌だね。言ってるよ、要するに。要するに。言ってる人って、なんか仲良くなりたくないよね。要するにってよく言う人。やだ、気をつけよう。要するにってよく言う人になりたくないからやめよう。いや、今、現時点で、要するにってよく言う人。マジで？アリアスもかイコール、要するにってよく言う人。やだ。アリアスさん、要するにだね。マジか。なんだろうね。しおりんなんだろうね。私の口でく気持ち悪い。なんか私のことしおりんって呼ばないね。ね、そうだね。でもしおりっていいもんね。今びっくりしちゃった。ごめんごめん。しおり、なんだろう。私なんだろう。へぇ、口癖。言ったことないの。私は最近自分の中で流行ってると思うのは、うん、マジっすか。そう、なんか、さっきも言ってたけど、マジで聞いたことないんだよね。多分自分で流行らせようとしてるのが何なのか分かんないけど。言い方が好きなの。マジっすかっていう。なるほどね。自分的になんか言ってるつもりでいるんだけど言ってなかったが。へぇ、なんかほら、使ってみなよ。ん、まあ、要するにさ、マジっすか。いやー、口癖って面白いね。いや、でも、ももクロで、まあ、流行語じゃないけど、うん、流行的なことはあるよね。上半期。全体を通して。
あるよ。せーの、アーリン骨折。アーリン上半期動いてませんから。動いてませんからね、うん。4人バカでしたからね。そうそうそう。年越してまず、日々入って。はい。まあ、しばらくアーリン六歩で活動されて、うん。そうね。治ったと思ったら、うん、今度ポキッと行かれて。ね、美術さんもあんなに、たくさんのロボットを作ることになるとは思ってないよね。あんなロボット制作すると思ってなかったんだよね。思ってないよね、多分ね。自動販売機とかもあったから。売られちゃったね。はい。大丈夫かな大人の部屋って書いてあるんですけど。あ、まあ、はい、詳しい方はね、部屋に入ってからということで、はい、いつもの自分で扉を開けます。はい。せーの、ウーブロンラポルト痛め、うん、よかった、ちょっと危なかった今日、うん、では説明します。ここ大人の部屋では大人としての振る舞いを勉強するために用意された部屋です、うん、いやリアさん、あなた残念ながらね、うん、来年の今頃は20歳になっています。立派な大人です。待って あなたもでしょ、ほぼ一緒なんだから、うちら年取るなんてのサイクルですよね、うん、まあ、そこで19歳のうちにこの部屋で大人への準備をしようじゃないですか。はいね、はい、というわけです、うん。今からこんなシーンに出くわしたらという問題が出されます。なるほど。そこで大人ならこうやって対処すべきでしょうって思うことをそれぞれ発表して、はい、大人のスタッフにどちらか大人かをジャッジしてもらおうというわけです。なるほど。大事ですね。大事だね。そして最終的に大人度が低かったと判断された人には、うん、お子ちゃまナインティーンとして、今日からの一週間、うん、歩くたびにピコピコなって光るアンパンマンのサンダルで過ごしてもらいます。この梅雨の時期辛い。何が辛いって梅雨の時期だから。アンパンマンよりも梅雨の時期だから。今年長引くから。うわぁ、マジか。うん。なるほど。ね。まあいいじゃないですか。そうね。大人。まあ、大人っぽいこと言えば別にね。そうそうそう。いつも通りに答えたらいいの、うん、大丈夫。オッケーオッケーオッケー。では早速行ってみましょうか、うん。はい。最初の問題です。はい。仕事場について、一人でエレベーターに乗ったところ、顔は何度か見たことのある偉い感じの方と一緒になってしまいました。うん、そのエレベーターには他の人は乗っていません。しかも行き先は25階で同じ。さて大人ならどうやってその空間を埋める？なるほどね。25階って結構上だよね。結構乗るよね。厄介だよね。5階でも結構厳しいな。うん。8階ぐらいにしてほしかったよね、せめてね。25階。しかもまたさ、偉い感じっていうのがね、そうなんだ。あれだよね。でも顔だけでしょ。名前はあんま分かんないってことでしょ。顔だけ何度か見たことある。だから何とかさんとも言えないよってことでしょ。私はね、なんか、当たり障りのない感じの、に褒める。おぉ、いきなり。うん。同じ。てか、なんかその場、だから何度か見たことあるわけでしょ、うん。だから、あ、そのバッグ前も使ってましたよね、みたいな。うん。いや、これ昨日買ったんだけどって言われて。手は、あ、そうでしたっけ、え、でもなんか、前持ってたバッグも、すごいかっこいいなと思ってて、みたいな。ああ適当に頑張る。なるほど。確かに。だからね。画期的なロボットなんだよね。そうなんだよね。自動販売機とか DVD 宣伝機関になると、ここに、うちらの DVD の、ね、あったね。あれが流れるから。あれすごかったね。よかったです。下半期頑張っていただきましょう。はい、ということで、はい、今日メールを紹介した人には、私たちが手書きで名前を書いてナンバリングした、ももクロクラブのメンバーズカードをお送りしますので、楽しみに待っていてください。はい、さて、番組ではラジオの前のあなたからの参加を待っています。私たちにやってほしいこと、質問&疑問、悩みの相談、どんなことでも構いません。スリナーリアクション禁止で全力紹介しちゃいます。住所と本名を忘れずに書いてくださいね。メールのアドレスはももくろアットマークオールナイトニッポンドットコム、全部小文字で MOMOCLO アットマークオールナイトニッポンドットコム。たくさんのメールを待ってまーす。それではここで一曲聴いていただきましょう。はい、ですね、6月4日にリリースした配信限定シングル、猛烈宇宙交響曲第7楽章無限の愛エンペラースタイルが6月18日の0時から世界約120カ国で配信がスタートしています。すごいすごい120カ国ですか。すごいですよ。ほぼ世界中で聴けるってことですか。ほぼ世界中ですね。いや、なんとね、この曲、はい、前回はマーティ・フリートマンさんに参加していただいたんですが、そうですね、はいはい、今回はギター界の早弾きレジェンド、イングウェイ・マルムスティーンさんが参加してくれています。え、ちょっとどのくらいの速さなのそれって。いや、それはもうさ、早弾きでしょ、うん、ピロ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 ぐらいでしょ。ちょっと分かりやすい。じゃあ、イントロでやるね。あ、早い。ドゥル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 でしょ。ちょっとよ、変なんか分かりづらい、分かりづらい。もうちょっとなんか。結構忠実に再現してると思う。じゃあもうそんな言うなら、アリアさんお願いします。はい。早弾きだからね。早いんだよ。はい、すんごい早いでしょ。で、イントロね。うん。
ドゥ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 ももいろクローバー Z! ももクロクラブ、今夜はこの二人でお送りしています。ももクロのちょっぴりおバカな小さな巨人アリアスももかです。泣き虫の甘いものみんなの妹玉石ゆりです。私たちは移動して別の部屋の前に来ています。